らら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 、パーン、来た。あ、失敗。ふにゃらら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 、パーン、ロン、ポト。ピヨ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 。揺れる。下ろしてー。トン、ひこ星、ダメダメやん。え、なんで、どこが？いや、もうどこがって、全部。うん。ムードも減ったくれもないやんか。いや、でも、お姫様には届いてると思うな、この気持ち。いや、お姫様逃げてたやん。聞いてみる、本人に。大変努力は分かるのですが、パスで。パスされてもった。たまたまに。ポンちゃん、残念やったな。僕も七夕祭りに行ってきたよ。菅野台の七夕祭りに行ってきたんよ。ほら見て、この大きな七夕の笹飾り。ほんまや、大きな笹飾りやな。いっぱい願い事の短冊がぶら下がってるね。関も地元のお祭りには結構顔出してるけど、なんでなん？そやな。ほら、この短冊見てみ、いろんな願い事が書いてあるやろ。こういうのを見てるとな、みんながどういう幸せを願ってるか、ようわかんねん。へえ、そんな目で見てたんや。あと、小さいお子さんからお年寄りまで、結構いろんな人と喋ってるもんな。うん、それは大切にしてることやねん。みんなの気持ちがわからへんと、いい政治ってできへんやろ。ありがたいことにみんな僕には、気さくにいろんな話を聞かせてくれはんねん。それは関門が喋りやすいからちゃう？うん、それは言えてる。実は皆さんの話の中には、政治課題を解決する大きなヒントがいっぱいあるんよ。それを聞かせてもらうことは、僕は政策を進めていく上で、ものすごく助かってるんよ。なるほどな、喋りたいがあるな、そういう風に言ってもらうと。じゃあ、ゆうとこ、チュール食べ放題にして。ポンちゃん、むちゃ言うたかんわ。いや、ねえ、率直に何でも聞かせてもらった方がいいね。正直な本音の声が一番大事やねん。じゃあ、チュールを、ポンちゃん。ポンちゃんにとっては超大事だもんな。皆さんも僕を見かけたらぜひ声かけてね。よろしくお願いします。ほらねー。